始めようアイリッシュセッション第5版83番目の曲オーリョンナ・ワリャルについて解説をします。この曲はスローエアで歌のあるものですからソングエアとも呼ばれます。スローエアには本来一定の拍節ビートというのがありません。ですからこの曲を演奏する際には一定のビートで楽譜通りに進むのではなくてフレーズ感を大事にしながら自由なテンポで演奏してください。例えば一つ目のフレーズはシミファソラシミファミレシラシドレ、ここまで。ここで一回、句読点の読点がつく感じですね。そしてミミファソファソラシラファミレミ、ここで丸が打たれるというふうにメロディーを見ながらどこで点と丸があるのかというのをまずは考えてください。もちろん理想的には一つのフレーズ、つまり次の点や丸までを一息で吹ければいいのですが、ゆっくりと演奏する場合には息が続かないでしょうから、例えばその中間のところのシミファソラシミ、ここで一回息を吸って短くフレーズが途切れないように息を吸って次に続ける、こんな風にフレーズのまとまりを意識して演奏してみてください。また楽譜上で伸びている音符、符点4分音符とか2分音符とか長い音符がありますが、そこはゆったりと目いっぱい好きな分伸ばして演奏してください。もう一つ装飾音についてお話をします。装飾音は自由につけてください。よく使われる装飾は例えば前打音、メロディーの一つ下の音を挟みます。それからそしてもう一つよく使う装飾は上の音を引っ掛けて降りるです。あまり多用すると良くないのですけれども、今のようにメロディーが下降するときに上の音を経由して降りる、これをフォールと私は呼んでいます。また長い音では管楽器の場合にはこのように空いている指穴を連打するフィンガービブラートを使うこともあります。